んにちは。まひまひぶんぶんのたくちゃんのお母さんです。今日はあったかパーキングの利用書のちょっと変わった表示方法をご紹介したいと思います。こちらあったかパーキングの利用書なんですけど、もうかれこれ8年ぐらい使っています。いつもこの利用書をこんな感じで日の当たるところにずっと置いてました。その結果パキパキに割れてしまい、割れる前一番最初にですね、このここの分が割れてしまったんですが、なぜ割れたかというと、大体の方がこの引っ掛ける部分を使いながらミラーの後ろにかけて表示されていると思うんですけど、これを繰り返しているうちにくにゃくにゃに曲がってしまい、表示すると斜めになったりとか、私の場合は割れてしまいました。空いてる箇所にパンチで穴を開けてチェーンをこう通しまして、チェーンでぶら下げて使ってました。先が割れてチェーンでぶら下げて使っていたのにもかかわらず、まだこの火の当たる部分に放置していたため、はい、バキッバキに割れてしまい、最近再交付していただきました。新しくなったあったかパーキングの保管をここですね、ここに差し込んで保管しています。せっかく新しくなったあったかパーキングを可愛くおしゃれに表示する方法はないかなとふと考え、ミラーの後ろに引っ掛けるんじゃなく、チェーンを使ってこんな感じで私は表示してます。外からはスヌーピーさんは見えないんですけど、なんか癒されます。このままだと運転の妨げになるので、表示が終わりましたらこちらはここへ引っ掛けてます。ちょっと変わったたかパーキング利用証の表示方法のご紹介でした。また見てください。よかったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。